意外と広いね。だからなんかこの中にもいろいろ置いてしまうんです。物が多いのはいいと思うんだけど、うん人が来た時に心地がいいかどうかってなった時にちょっとそれはなってないじゃん、そんなのいらないでしょ、始まるからダメなの。どう暮らすかのデザインをするっていうのが重要、じゃーん。ここでみんなで食事をしたり、楽しい会話ができる時間をね、たくさん増やしていただきたいなと思います。